ねえ、もう。おこの、ああ。の箱の中に箱、これなんて言うんだっけ、天の尺じゃない。なんだっけ、これは箱の中から箱出てくるやつ。一寸法師じゃない。ちょっと待って、調べよう。ああ、マトリョーシカだ。はい、今見せたのは、近々公開される、初心者の癖して高額な液タブをレビューするというとんでもない動画の一部です。ぜひ楽しみにしておいてください。ということで、今回なんですけども、ふと思ったわけですよ。イラスト描いてる人って、みんな発想力すげえんか？絵描きさんってやっぱ発想力がすごい人が多いんじゃない？を確かめてみたいです。発想が絶好調だった落書きやイラストあればお願いします。これすごい勢いで飛んできて、アンファンアンチ等のバイキンマン。いや、全然気づいてないやんけ。アンパンマンってそんな不意打ち作戦みたいなこっすい真似するやつだっけ。これね、何してんのかなと思ったら、爪にさ、黒い点2つ描くとさ、ここのカモノハシの顔みたいに見えるって。まず一番の疑問はさ、なんでそんなことに気づくの？うんちするうんち。やかましわ。右の方が飛び込んだ水しぶきをスカートに見立てたんだって。で、左の方が、二人の影を時計の針にしたんだって。いや、すごくない？これ何を意味してるんだろうね。ノードグリーンって時計のメーカーだよね。あれかな、なんか時計の商品紹介みたいなやつじゃないの？なんか絵描きさんって結構時計のレビューとかする人多いよね。俺それで思うんだけどさ、なんかその時計のレビューとかを受けた絵描きさんって、その商品の世界観をイラストで描くじゃん。よく思いつくよね。アンパンマン飛んできたわよ。いや、そりゃキャッチすな。アンパンマンにとってタバコよりも百害あって一利なしやで。これめちゃくちゃ可愛かった。これはマジで最高だった。なんかわかんないけどさ、口元隠してる絵って可愛くない？娘にしたい。ソータさん卵を産むんですね。わかります。そっち？いや、てかそれはわからないでくれ。これ LINE スタンプで作ってたらしいよ。誰に需要あるのこれ、と思ったけど俺買いたいんだけど。このではでは一番わかんねえ。突然変異ってすごいですよねっていう話題、今まで LINE やってきたけど一回もなったことないぞ。個人的には天才でした。俺も天才だと思った。まあそりゃね、1万円札のご主人もストレスぐらい溜まりますよ。自分の偽札作られてね。なんかお金の強盗事件とかあったら一番最初に狙われるしね。お金の事件があったら必ず1万円札の映像メディア使うしね。でも一番のストレスはあれだろうね、こんだけ頑張ってきてもうちょっとでお札が変わるっていうね。なんか俺変えられんだよみたいな。この構図めちゃめちゃ降りてきました。嬉しい。めちゃくちゃ降りてるね。降りるんだか濡れるんだか、もう泣くんだか、忙しいね。表情が絶好調なアケビちゃん。今の俺にアケビちゃんのイラストを持ってきたのはもう神。今期ね、アケビちゃんのセーラー服という作画がとんでもないアニメやっておりますので、ぜひ皆さんおすすめです。見てみてください。アケビちゃんのためなら俺は頼まれてもいないステマさえもしてみせる。これね、多分月をね、人に見せたんだと思うけどね、この夜の山にかかる雲と月だよね。最初なんかめちゃくちゃ煙多かったから、ちょっと同行したヘビースモーカーかと思った。これ俗に言うカコウィーイラストじゃない？カコウィーね、これかなりカコウィーよ。なんか最近の若者が欲してそうなやつを単語にしてるね。自己実現、まさに好きなことで生きていくって、当時流行った YouTube のモッドみたいなやつがなんか正義みたいに振りかざされてるし、 TikToker がいい見本だし、承認と睡眠に関してはセットで、最近の若者マジで夜中まで起きてるし、何してるかといえば Twitter とかいじっていちいちいいね数とか気にしてるし、俺若者好きだよね。文字を入れたらいい感じになったっていう絵です。構図とか臨場感を頑張りました。文字入れたぐらいで本当にいい感じになるんですかね。本当にいい感じどころじゃなくて草、いやむしろ草越えて平の木を森。そっか、文字入れる工夫なら俺でもできるね。初心者の俺ができる数少ない工夫。試しにやってみたら、なんで俺だけ自分のイラスト罵倒してるみたいになるの？